こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画では脱無難、おしゃれに見せるための5つの方法というテーマで皆さんに動画をお届けしてみたいなというふうに思っています。僕のチャンネルを見ていただいている方というのは、そもそもどのようにおしゃれをすればいいかわからないという方がですね、結構多いんじゃないかなと思うんですね。そういった段階から少しずつですね、おしゃれの階段を登っていくとすごくバランスがいいわけなんですが、今回のテーマというのはですね、ある程度おしゃれの基本ができてきたんだけども、なんかこう無難で素敵に見えないなという悩みを抱えている方に向けてですね、何かヒントがお届けできればなというふうに思ってます。おしゃれにはですね、いくつかのステップがあるわけなんですが、それをちょっとなるべくわかりやすく解説したいなと思ったので、久々にですね、ホワイトボードを持ってきたので、ちょっとこちらを使ってみたいなというふうに思っています。ピラミッドを書いてみたわけなんですが、僕の考えるですね、おしゃれの段階というのは、いくつかあるわけなんですけども、まず一番下に位置するのが、そもそもですね、おしゃれに対してあまり関心がないという層もですね、確実にいるわけですね。そこまで自分がどんな服を着るのかって気にしない方、皆さんの周りにも多いかなと思いますし、中には見ていただいている方々ご自身がかつてはここだったという感じもですね、少なくないかなと思うんですね。ここがですね、なんだかんだで人口的には一番多いかなと思っていまして、そこからですね、初級者というところにステップアップするためには、ある程度の知識というか、こういったアイテムが揃えばいいんだなっていうような基本的なことを知って、それを実際に買って実践するというところまで行くと、このですね、興味関心がないところから初級者というところに移行できるかなと思ってるんですね。初級者の方というのは結構ベーシックな着こなしができるようになっているというような僕の中では認識なんですね。例えばサイズ感で言ったらジャストサイズで、あとは着こなしとしては綺麗めカジュアルのバランスがある程度理解できて、どちらかというと綺麗めな着こなしですね。ネイビーのジャケットを着てみたいだとか、あとはボトムスもちょっと綺麗めなテーパードのボトムスを持っていたりだとか、あとはニットを使ったりだとか、秋冬だったらチェスターコートとかね、綺麗めのダウンを買ってみたいだとか、そういったベーシックなことを理解できて実践できているのが初級者という段階かなと思ってます。で、僕の YouTube チャンネルというのはどこを目的にやってるのかというと、あまり興味がなかった方々に対して、そろそろどうにかしたいなというような思いがですね、誰の中にもあるわけですね。そういった方々に向けて初級者になるためにいろんな基本をですね、お伝えしているので、このあたりをですね、カバーしているんですが、今回の動画でお伝えしたいのはですね、ある程度の初級者的な知識だとか、あとは実践ができて、そこから先ですね、もうちょっとおしゃれに見せたいな、脱無難というところを抜け出したいなという方に向けて、このステップですね、初級者から中級者へステップアップするためにどんなことが必要なのかというところをですね、皆さんになるべくわかりやすく解説したいなというふうに思っています。ちなみにですね、中級者になってからさらに上級者に行くためには、これは何が必要なのかというと、もうここに関してはですね、なかなか理屈ではですね、解説ができない世界になってくるかなと思っていまして、その方のキャラクターだとか、個性というものを活かしながら、自分のオリジナルのスタイルを築き上げていくというのが、やはり上級者には必要な項目かなと思うんですね。ここにはですね、センスみたいなものも必要だし、あとは蓄積ですね。いろんな情報に触れて、トライアンドエラーを繰り返して、いろんな価格帯のものを買って、初めて上級者というところに行くので、ここをですね、僕の動画なんかで扱うことはなかなか難しいので、中級者から上というのはですね、もうほとんど趣味の世界だと思ってまして、僕自身も一服好きではあるんですが、やっぱりですね、本当にいろんなトライアンドエラーをしながら、自分のスタイルというのを確立するというような、もう本当に果てしない旅をしている最中で、正直ですね、中級者から上級者に行くかどうかっていうのは、多くの方にとってはそこまで重要じゃないのかなと思ってるんですね。ちょっと先ほど触れたように、あくまで趣味の世界なので、ファッションが好きで好きでしょうがないという方が追求すればいいかなという世界観で、上級者はあえて目指すものではなくて、気づいたら他人から見て上級者的に見られるようになっていたというのが、正しいステップかなと思っていまして、基本的にはですね、このピラミッドのような構造で、おしゃれのレベル感っていうのが決まってるかなというところ、まずは皆さんそこについてですね、理解をしていただければなというふうに思っています。それらを踏まえた上で、初級者から中級者にステップアップするためには、どんなことが必要なのか、今回は5点ご紹介するので、ぜひですね、最後までお楽しみいただければなというふうに思っています。
こちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本ですね、なるべくわかりやすく解説をしています。先ほどもちょっと触れましたが、中級者の方がさらにファッションを楽しむためのですねヒントをお伝えしたのが僕の YouTube メンバーシップチャンネルなので、気になる方はですねこの動画の下の概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらからチェックしていただければなというふうに思っています。それでは早速行ってみましょう。はい、ということでここからはですね、脱無難を目指すために大切なステップをですね一つずつ丁寧に解説したいなと思ってるんですが、まず一つ目はですね、価格帯を上げてみるという項目なんですね。これはすごく重要なんですが、僕は普段ですね YouTube で上げている内容というのはユニクロだとか、あとは GU グローバルワーク、あとはですね無印良品だとか、このあたりの価格帯のものをご紹介することが多いんですね。まあ、本当にですね、このあたりの価格帯というのはデザイン的にはベーシックで使いやすくて、なおかつトレンド感も少しだけ交えたものが多かったですので、すごくですね初級者向けのアイテムとしては入りやすいんですよね。ファッションアイテムって本当に様々なものがあるので、どれもですね高いもので揃えてしまうとかなりの予算が必要なんですね。特に今はですね秋冬なので、重量ですね、コートだとかダウンだとか、こういったものをちょっと頑張って揃えてしまったらいくら予算があっても足りないので、一番最初は無関心な状態から一つステップアップするために、ある程度価格帯を抑えていろんなものを揃えていくことが必要なんですね。そしてアイテムとしてはベーシックなものが多くなってくるかなと思うんですが、その際にはですねユニクロ、GU、無印良品、あとはグローバルワークあたりがすごく使いやすいかなと思うんですが、さらにそこから一つステップアップするためにはもうちょっと価格帯をですねばらけさせることが重要かなと思っています。もちろんユニクロを使うのは全然 OK なんですが、例えばユニクロの中でも定番のラインではなくて、あえてプラス J を選んでみるだとか、そうするだけで価格帯がちょっと上がりますし、デザイン的にもですねベーシックから少しはみ出るんですね。そこがすごく重要な点なんですが、価格帯を少し上げてみるということ、いつも自分が買っている心地のいい価格帯から一歩外に出てみると、かなりですね、ステップアップがしやすいかなと思ってます。まあ、そのためには、ある程度価格のグレードというものを知っておくといいかなと思うんですが、ユニクロ、GU、グローバルワーク、このあたりの上にあるのが、まさにセレクトショップのオリジナルというところかなと思ってます。具体的にはですね、僕の動画の中でよくお伝えしているユナイテッドアローズグリーンレーベルリラクシングだとか、あとはアーバンリサーチだとか、さらにはナノユニバース、このあたりがセレクトショップの中でも比較的買いやすいんですね。このあたりに慣れてきたら、さらに上の価格帯であるエディフィスだとか、ユナイテッドアローズだとか、トゥモローランドだとか、あとはエストネーションだとか、バーニーズニューヨークだとか、このあたりのですね、ちょっと高価格帯のセレクトショップのオリジナル、こういったところをミックスしていくと、かなりですね、中級者向けのアイテムが揃いやすいかなというふうに思っています。そして、さらにですね、セレクトショップのオリジナルというものに、ある程度自分の感覚が慣れてきたら、今度はですね、セレクトショップに置いてある様々なですね、通なブランドに少しずつ手を出していくと、さらに中級者的な着こなしがしやすいかなと思ってます。例えば国内のブランドだったら、オーラリーだとか、コモリだとか、まあそういった通なブランドもありますし、海外のブランドでも、例えばニットを専業としているようなジョンスメドレーのニットだとか、ボトムス専業ブランドの PT だとか、あとはインコテックスだとか、こういったちょっと通なものですね。セレクトショップに行けば並んでいるようなブランドというものをうまくミックスしてあげると、かなり見え方としては中級者っぽくなってくるかなと思うので、このあたりのですね価格帯をちょっと上げて自分の心地のいい範囲を少しずつ広げていくというのはすごく重要かなと思うので、ぜひですね皆さんもトライをしていただければなと思っています。はい、続いて2つ目に大切になる項目なんですが、サイズ感を変えてみるというところなんですね。まずですね、おしゃれが苦手な段階から初級者にステップアップするためにはベーシックな着こなしというものを身につけた方が僕はいいかなと思っていまして、まあ、そのために皆さんにトライしていただきたいのはジャストサイズなんですね。いきなりですね、大きいサイズの服というものを着てしまってもですね、なかなかそれが理解ができないということも少なくないかなと思うので、まずは自分の体に合った適正サイズですね。あまりトレンド感を強く出さないサイズ感というものから馴染んでいただくのがいいかなと思うんですが、そこに慣れてしまうと、やっぱりですね、あまり中級者的な着こなしに見えてこないので、今のトレンド感というものをサイズの中にもですね、取り入れた方がいいかなと思ってまして、そのためには少しゆったりめのシルエット、こういったものを取り入れるとすごくバランスがいいかなと思ってます。例えば秋冬の定番アイテムであるチェスターコートというアイテム。このアイテムに関しても今はですね、選択肢がたくさんあるんですね。
かつてはチェスターコートといえば細身のですね、すごくジャストサイズのものばかりだったんですが、最近は選択肢が増えていまして、ちょっとゆったりめの肩のラインが落ちているようなチェスターコートもあるんですね。ですので、初級者から中級者に移り変わる時にはですね、同じチェスターコートであってもサイズ感を変えてみるということがすごく重要かなと思うんですね。他にはニットだとかシャツだとか、あらゆるアイテムに関してジャストサイズから少しゆったりめという感覚を取り入れると、かなりですね、見え方としてはこなれてきますし、中級者的になるかなと思うので、これはぜひ試していただきたいなと思ってます。具体的にはユニクロの通常ラインの服よりもユニクロ U だとかプラス J に関しては最初からゆとりのあるような設計になっているので、こういったものを取り入れてみるのもいいかなと思いますし、セレクトショップのオリジナルって基本的にですね、ベーシックというところを軸足としてるんですが、やはりですね、トレンド感というところはしっかりと混ぜ込められているので、そういったセレクトショップのオリジナルの中でアイテムを買い揃えると、おのずとサイズ感も少しゆったりめに仕上がっていくので、そういった形で価格帯を上げることでサイズ感もアップデートできるので、このあたりも含めてぜひ皆さんですね、着こなしを見直していただくと良いかなと思っています。はい、続いて3つ目の項目なんですが、これは色だとか柄に変化をつけてみるということなんですね。初級者の方が取り組むべき色柄というのは、基本的にはですね、シンプル、定番というところが一つの共通項になってくるかなと思うので、色であったらブラックだとかネイビーだとかグレーだとか、あとはホワイトだとか、こういったベーシックカラーを使うのが間違いのない選択肢だと思いますし、柄に関してはもう本当に無地一択でいいかなと思うんですね。まあ、このあたりはですね、正直中級者上級者になっても意外と色に関しても柄に関してもシンプルな方もいらっしゃるんですが、それはですね、やはり自分のスタイルが確立した上であれば僕はいいかなと思うんですが、まあ、初級者から中級者になっていくうちにはですね、いろんな色だとか柄というところにもトライをしていくというステップは必ず必要になってくるかなと思っています。ですので色に関しては、まずはですね、そこまで難しくないものを皆さんにトライしていただきたいなと思うんですね。例えばあえてですね、ちょっと明るめの色でちょっとこうアースカラーと呼ばれるようなベージュだとかブラウンを取り入れてみるのもいいかなと思います。これは私物なんですが、今季ビューティー&ユースで買ったパーカーなんですけども、色はですね、ベージュとブラウンの間ぐらいのですね、色味なんですが、こういった明るめの色が使えるようになると、かなりですね、着こなしの幅が広がりますし、中級者的には見えやすいかなと思うんですね。まあ、ベージュだとかブラウンというのは一つの選択肢かなと思いますし、あとは差し色っぽいものもいいかなと思うんですね。まあ、これまた私物のですね、ニットを持ってきたんですが、こちらもまたビューティー&ユースのものなんですけども、ニットっていうのはですね、結構差し色を使いやすいんですね。というのも、ニットってこの上にコートを羽織ることが多いので、ちょっと派手なものを選んでも結構大部分がですね、コートとかで隠れてしまうので、ちょっと華やかなものでも意外とですね、バランスが良かったりするんですね。まあ、これはですね、ロイヤルブルーみたいな色合いなんですが、ネイビーではなくて、ちょっとこういった華やかに見えるブルー系を選んでみるのも一つ手かなと思います。あとはですね、僕の動画の中でもよく出てくる色なんですけども、これまたですね、すごく使いやすいです。ダークグリーンみたいな色合いですね。まあ、グリーン系の中でも深めのものというのは結構上品に見えますし、着こなしの中でもアクセントになりやすいので、こういったものを取り入れてみるのもいいかなと思います。まあ、色をですね、ちょっと工夫するだけでも、だいぶ見え方が変わってくるので、まずは秋冬であれば、ニットの色から工夫してみるというのもすごくいいかなと思ってます。あとはパーカーとかですね、こういったものでベージュとかブラウンなんかもいいかなと思うので、色合いが変わるだけでだいぶですね、見え方が変わるかなと思うので、あくまでコートとかダウンのような重衣量、これに関してはもうブラックだとかネイビー、ダークグレーでいいと思うんですよね。ここで冒険するのではなくて、その内側に来るようなニットで少しですね、遊びを聞かせてあげると中級者的に見せやすいかなと思ってます。で、柄に関してはですね、僕は無地、間違いない選択肢かなと思ってるんですが、もし柄を入れるのであれば、これまたですね、定番的ではあるんですが、ストライプですね。これが一番使いやすいです。チェック柄とかもあるんですけども、まず一番最初は、こういったストライプ系ですね。こういったものを入れてあげると、着こなしの良いアクセントになるので、個人的にはすごく使い勝手がいいかなと思っています。こちらはですね、プラス J のですね、スタンドカラーシャツなんですが、まあこういったものを取り入れてみるのもいいかなと思うので、
いずれにしろ先ほどのカラーニットと同じように、この上にですね、ジャケットを着たりアウターを着てしまえば、意外とストライプが見える範囲は狭まるので、意外と使い勝手がいいかなと思ってます。チェックはですね、失敗すると子供っぽく見えて、やや難しいアイテムなので、ストライプのシャツとかそういったものからですね、取り入れていただくと、すごくバランスがいいかなというふうに思っています。はい、続いて4点目の項目なんですが、トレンドアイテムを取り入れてみるというものなんですね。これもすごく重要で、初級者の方であれば定番アイテム、ベーシックなアイテムで1回買えば少なくとも3年から5年ぐらい着れるようなものをですね、買い揃えることが多いかなと思うんですね。例えば秋冬であればシンプルなダウンだとかチェスターコート、もしくはステンカラーコートですね。そしてシンプルな丸首のニットに、あとはですね、レギュラーカラーのシャツとか、さらにボトムスに関してはちょっと色の濃いような、そこまで色落ちしてないようなデニムだとか、あとはテーパードパンツだとか、このあたりがベーシックだと思いますし、あとは靴に関しては白のレザースニーカーとか、あとはブラックのレザースニーカーとか、このあたりをですねご提案することが多いんですが、中級者的に見せるにはややですね、それだけだとちょっとこうベーシックすぎるかなと思うので、そこにトレンド感のあるものを 1,2 点でもいいので加えてあげると、すごくですね見え方としては新鮮になるかなと思ってます。例えばどんなアイテムがあるのかというと、僕が今着てるようなシャツアウターみたいなアイテムも一つのトレンドアイテムだと思いますし、あとはですね、ユニクロ的に言うとスタンドカラーシャツ。僕はですね、バンドカラーシャツと呼んだりするんですが、襟元のデザインですね。これに変化があるものですね。先ほどですね、シャツであればレギュラーカラーが定番と言いましたが、襟がですね、スッキリとしているようなバンドカラーシャツ。これはですね、トレンド的というよりは、かなり最近は定番になってきてるかなと思うんですね。これは僕の自分のブランドで作ってるものなんですが、こういった形で少し生地が厚めで、襟型がですね、バンドになってるものなんかも、すごく旬で雰囲気がいいかなと思うので、こういった形で1点だけでもいいので、トレンドアイテムみたいなものを取り入れていただけると、かなりですね、バランスがいいかなと思ってます。まあ、全身がですね、トレンドアイテムになってしまうと、これまたですね、似合う人と似合わない人がかなり分かれてしまうかなと思うので、まずは1点ずつでいいかなと思います。1点トレンドアイテムを取り入れて、まあ、それが慣れてきたら、その次には小物をさらに取り入れてみるだとか、そういった形で定番アイテムと、あとはトレンドアイテム、これをミックスしながら少しずつですね、初級者から中級者へと階段を登っていくのがバランスがいいかなと思うので、ぜひですね、皆さん、トレンドアイテムというところにもですね、アンテナを張りながらですね、着こなしを楽しんでいただければなと思ってます。ちなみに何がトレンドアイテムなのかわからないという方は、僕の過去の動画の中にもですね、秋冬のトレンドアイテムというところでちゃんと特集しているものがありますし、他のファッションチャンネルでもこういった特集はかなりたくさんあるので、そういったものを参考にしながら、ご自身の感覚に合うものをですね、1点ずつ買い揃えてあげると、中級者的に見えやすいかなと思うので、ぜひトライしていただければなと思っています。はい、続いてラスト5点目なんですが、これはですね、癖のあるアイテムを使いこなすということなんですね。これがですね、すごく重要で、ちょっと理解するのが難しいところではあるんですが、まあ、初級者の方にとっては、ある程度アイテムを選ぶときに、ベーシックかつ定番なもので、誰が見ても違和感がないものをですね、選ぶのがいいかなと思ってるんですね。サイズ感も緩めのものよりはジャストサイズで、体型がスマートに見えた方が、まず間違いのない選択肢なんですよ。ところが今のトレンド感としては、ややゆったりというですね、スタイルがあまりよく見えないもの、これが旬なわけですね。ですが、あえてこっちを選ぶことで、旬な雰囲気だとかトレンド感を出すわけなんですね。この正統派からあえて少しずれてみる、癖のあるものを取り入れるということが結構ですね、重要だったりするんですね。最初はここがですね、かなりハードルが高く感じるかなと思うんですが、これはですね、慣れなんですね。最初のうちはですね、慣れ親しんだジャストサイズの方が素敵に見えますし、ちょっとダサかっこいいみたいな表現が最近はあったりするんですが、そういったものよりも正統派のアイテムの方が目が慣れてるのでかっこよく見えやすいんですが、そこの範囲を広げてあげて、ちょっと癖のあるものを取り扱えるようになってくると、一気にですね、中級者的に見せやすいかなと思ってます。これをですね、より具体的にお伝えするために、今回持ってきてるのが、まさにここにあるスニーカーなんですね。例えば、正統派の初級者向けのスニーカーとして、僕がよくご提案しているのが、こういった白系のレザースニーカーですね。
タンスミスだとか、あとは僕が今持っているのはスーパースターなんですけども、こういったものは本当に初級者の方が使いやすいようなアイテムで、もう本当にですね、皆さんにもお勧めしやすいかなと思ってるんですね。こういったものがまずは間違いがない選択肢ですし、これは初級者向けの靴なんですが、中級者の方でも上級者の方でもですね、使うことがあるぐらい定番なんですね。これだとですね、そこまで差別化ができないんですよ。まあベーシックで使いやすくはあるんですが、そこで今トレンドになっていてすごく人気が高いのが、もう真逆にあるようなニューバランスのスニーカーかなと思っています。これって正直ですね、おじさんが履きそうなスニーカーというイメージ強くないですか？僕もですね、ニューバランスはかつてそういったイメージが強くて絶対に履きたくないと思ってたんですよ。でも結構ですね、おしゃれ上級者の方、ショップの店員さんだとか街で歩いている方を見てみると、ニューバランスの着用率がめちゃくちゃ高いということにですね、まあある程度気づいていたんですね。ですのでニューバランスいつかは履かなくちゃいけないのかなと思って試着をして、だんだん目を慣らしていって、初めてですねニューバランスを買ったのはもう今から10年ぐらい前だと思うんですが、それもですね、だんだん感覚が慣れてくると、このニューバランスが持っているやぼったさの中にもどんな着こなしにも馴染んで、なんかこう気になるような存在になってくるという立ち位置ですね。このダサかっこよさが少しずつ理解できるようになってくるんですね。このニューバランスを理解できるかどうかというのが結構ですね、5点目の項目においてはすごく重要なんですね。もう最初は多分わかんないと思います。わかんなくても試着をしてみたりだとか、実際に体験してみると一気に自分の着こなしが広がるので、こういったダサかっこいいというようなアイテムも皆さんの頭の片隅に置いていただくとすごくいいんじゃないのかなと思っています。他にもですね、こういったちょっと癖のあるアイテムが最近は増えていまして、例えばアウターであれば、今年はバブアーというですね、英国ブランドがあるんですが、そこのアウターがすごい人気なんですね。もう昔からあるようなアイテムで、本当に雑誌での掲載も多かったりして、僕もですね、かつてシップスの別注のバブアーを持っていた時期があって、すごくよく着ていたんですが、これこそですね、癖のあるアイテムなんですね。失敗するとすごいおじさんっぽく見えるようなアイテムではあるんですが、こういったものをあえてトレンド感のあるようなワイドパンツと合わせてみたりだとか、バンドカラーシャツと合わせてみたりだとか、まあ様々な自分なりの工夫でこういったダサかっこいいものが扱えるようになってくると、良いですね、おしゃれの可能性が広がってくるかなと思いますし、中級者の見え方ができるかなと思うので、ぜひですね、皆さんには普通の感覚ではちょっとダサいんじゃないのかなと思うものも、そのアイテムに対してファンがいるということは必ずですね、魅力があるということなので、そのあたりのですね、可能性も捨て去らないで、ぜひですね、まずは試着からでもいいので試していただければなというふうに思っています。はい、ということで今回の動画では、脱無難おしゃれに見せるための5つの方法というテーマで動画をお届けさせていただきました。結構ですね、自分で話していてもすごく楽しかったんですけども、普段はですね、僕のチャンネルの中ではおしゃれがよくわかんない段階から初級者に登るためにですね、いろんなことをお伝えしているわけなんですが、まあそのですね、ベーシックな着こなしみたいなものができた先にはどういったステップアップがあるのか、ここがですね、皆さんの頭の片隅にあるだけでだいぶですね、服選びが変わってくるかなと思っています。あえて価格帯を上げてみたいだとか、色柄を取り入れてみたいだとか、さらにはですね、ダサかっこいいを理解するということ、これがですね、ものすごく重要だったりしまして、このあたりがですね、理解できると一気にですね、ファッションの選択肢が広がりますし、楽しみ方も広がるかなと思っているので、ぜひですね、今回お伝えした5つの中でまずは1つだけでもいいので、皆さんもですね、トライをしていただければなというふうに思っています。これからもですね、こちらのチャンネルではメンズファッションの基本をなるべくわかりやすく解説したいなと思っていますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。おしゃれ初心者から中級者へステップアップしませんか？限定動画では中級者向けのアイテム、コーディネートからライフスタイルまで発信。皆さんからのご質問のほか、無料動画では語れないスタイリストの本音もお伝えします。大山俊のメンバーシップチャンネル。